こんにちは、ソニーショップテックスタッフの店員佐藤です。今回はアルトサウンドシリーズのヘッドホンですね、アルトウェア、こちらの実機レポートを、YouTube でお届けしたいと思います。今回のですね、こちらのアルトウェア、アルトパワーサウンドシリーズといって初めて出てくる唯一のヘッドホンになるんですけども、よいしょ、こちらがその実物になります。折りたたみ式にこういう風になっているので、これで小さく折りたたむことが可能です。そして、よいしょ、組み立ててこうして装着することができます。ノイズキャンセリングが効いているので、もう今周りの音聞こえないんですが、このボタン一つで切り替えができます。ですね、ここに電話用のマイクな、イヤホンマイクなんですけども、マイクを、イヤホンを装着して、ここにマイクがついているので、これで、本来電話なんですけども、通話の音を取ることができるマイクがあるので、ソニー製なんですけど、これで、これのアルトサウンドをですね、お分かりになるかどうか分からないんですけども、ちょっと、カメラの方につないで、私が聞いているこの音がどのように聞こえるのかというのをお伝えしてみたいなと思います。アルトボタンというのがここ左耳の後ろのところですね、ここについていて、これを押すごとにですね、ドラというかジャーンという音がして、低音の音が増強されたり、オフになったり、アルトがアルト1とアルト2と2段階で切り替えることができるので、それもちょっと試してみたいと思います。ヘッドホンとしてはですね、これ上位機種にですね、WH-1000XM5 というモデルがありますので、これの、こちら下位機種ということになるんですけども、おそらく低域の音に関してはもうこちらのアルトサウンドのアルトウェアの方が、上なんじゃないかなというふうに思います。早速ですが、ちょっとこれで音を聞いてみようと思います。はい、今わかるでしょうか。今イヤホンマイクをですね、カメラの方に装着しましたので、今音声はここの、イヤホンマイクからの音声が収録されていると思います。ではちょっとヘッドホンをつけてですね、アルトウェアをつけて、音楽をちょっと鳴らしながら、そのアルトボタンの効果というのを試してみたいと思います。これで音楽を聞いてみます。ということで、いかがだったでしょうか。アルトボタンの効果がお分かりになったでしょうか。このアルトボタンを押すとですね、ここの、よいしょ、
カスタムで見ると分かりやすいんですが、そして、今、アルト通過。今、アフにしました。アルトオフにすると、ベースコントロールオフで、クリアベースの方もゼロになってます。一回押すと、アルト1になるんですが、そうすると、ベースコントロールが1になって、クリアベースの方はそのままですね。で、もう一回押すと、アルト2になると、ベースコントロール2で、クリアベースが、最大の10になってますね。で、これ、イコライザーをですね、まあ、変えてもらっても、よし、イコライザーを、例えば、ブライトとかにして、これでも、こうして、低域のところだけ変わって、イコライザー部分は、変わらないような作りになっています。例えば、これ、ボーカルとかにすると、あ、ボーカルじゃないな、よいしょ。スピーチとかにすると、もう、クリアベース、マイナス10とかになっているんですけども、この状態で、押すと、今、アルト2に入ったんですが、クリアベースが0になっているのがわかります。各イコライザーの設定の、プラス、クリアベースプラス10っていうのをやるのと、ベースコントロールというのを切り替えるというような仕組みになっています。なので、なんでしょうね。例えばなんですけども、仕事をしながら、BGM 代わりに音楽聴いてるときに、アルト2にするとですね、このアルト2の音って本当にもう、なんて言うんだろう。頭にズンズン来るような音なので、とても仕事に集中できなくなってしまうんですが、そういった時は、ノーマルの軽い音で聞きたいなという時は、アルトオフにして、イコライザーの方も、ライトな感じの、音にしてもらって使ってみたり、そして、音楽集中して聞きたいな、今日はもうガッツリ音楽にどっぷり浸かりたいとかっていう時は、好みのイコライザーにしてですね、まあ、例えば、この、エキサイティッドとかにしておいて、さらに、こちらで、アルト2にしていただくと、まるでもう、コンサート会場のアリーナ、もしくはスピーカーの近くの席で見ているかのような迫力のある音が聞けます。すごいのはですね、全体にモコモコした低音で盛り上がってる感じではなくて、なんだろう、普通の、オフにすれば普通の、音質になります。バランスの取れた、音が聞けるんですけども、アルトボタンを押すごとに、サブウーハーを追加したような、まるで楽器を追加したかのような音で聞こえるような感じがします。このヘッドホンもですね、ノイズキャンセリング機能はついていまして、よいしょ。今、外音取り込み10になってますけども、これやって切り替えでやると、もう周りの音が聞こえなくなります。自分の声もちょっと変なになるんですけど、で、外音取り込みっていうのに切り替えると、周りの音が聞こえます。ちょっとこれあいにく外出してまだ使っていないんですけども、この聞こえ方はもう、WH-1000XM5 と、ほぼ同じような感じで聞こえるので、おそらく外出先で、この外音取り込み20とかにすると、ほぼヘッドホンをしてないような感覚で、外の音が聞こえる感じになるかなというふうに思います。こちらの WH-1000XM5 の方は、そういったノイズキャンセリングのためのマイクというのが、4つ入ってるんですね。外に2つ、中に2つ。このモデルは、マイクが2つになってるので、ノイズキャンセリング性能としては、WH-1000XM5 の方が、まあ、1段上になるかなというふうに予想されます。あとは、搭載しているドライバーですね。40ミリ系のものが入っています。WH-1000XM5 の方はこれ30ミリ系のものが入っているので、かなりこちらのアルトウェアの方が、大口径のドライバーユニットが入っているので、これで低域が、余裕を持って鳴らせるんでしょうね。そして、圧縮音源を保管する DSEE も搭載されています。DSEE はですね、WH-1000XM5 の方はハイレゾ対応の DSEE Extreme が入っているんですが、こちらのアルトウェアに関しては、DSEE、伝送に関しても、こちら2万 Hz までになっていて、LDAC 使っても、ハイレゾ帯域は飛ばないというか、もともと再生帯域が2万 Hz までになっているので、ハイレゾ対応のヘッドホンというふうにはなっていません。それと、このイヤホンはですね、2台同時接続というのもできます。
よいしょ、今再接続しますが、これをやることによって、ヘッドホンと、例えば PC の2台に同時接続をすることが可能です。今2台同時になりましたね。BIO S15 と、Xperia 1.5 両方に今つながっているんですけども、これで、どちらの音が、鳴っているのかというのをここでコントロールすることができるので、今 Xperia の方にしました。で、S15 の、BIO S15 の方に今切り替えています。例えば、PC で作業中に Xperia の方から、BGM を流して使っていて、で、Zoom や Teams の会議が始まった時に、通話があると自動的に PC の方に音声切り替わりますので、そっちで、切り替えて今度は PC の音声を聞いたりということが可能。この2台同時接続の時にですね、WH1000XM5 だと LDAC で繋ぐことができるんですが、こちらの、アルトウェアの方は AAC、SBC の、そういったコーデックしか使えなくて、LDAC コーデックでの2台同時接続というのが、できないようです。そういった形で、音質の面で、やや、そうやって、ダウンサイジングされているようなところがあるようです。それと、マイクがですね、ビームフォーミングという、こちらの2つのマイク、通話用のマイクがここについているんですけども、ノイズキャンセリングのマイクと使って、この直線上に、口元が来るようにデザインされているんですが、ビームフォーミングといって、直線になっているので、完全に同位相の音だけを取り出すことができるんでしょうね。これによって、周りのノイズがあっても、通話しやすい、音質で、通話ができるように、これなっています。これも、Xperia でですね、録音して、ちょっと試して、ノイズのあるところでちょっと試してみようと思います。次は、ビームフォーミングの、効果を試してみたいと思います。今話しているのは、アルトウェアで話しています。アルトウェアの音声を、いかがでしょうか。後ろ電車が通っていますが、その音声がどれぐらい入ってるでしょう。ノイズキャンセリングになってるでしょうか。今話しているのはアルトウェアで話しています。アルトウェアの音声をいただいていますが、いかがでしょうか。今後ろ電車が通っていますが、その音声がどれぐらい入ってるでしょう。ノイズキャンセリングになってるでしょうか。はい、今度は WF1000XM5 です。インナーイヤータイプのイヤホンです。こちらで、話している言葉をスマートフォンで今録画しています。 Bluetooth で飛ばした信号を飛ばしています。後ろで今電車が通っていますけども、ノイズの方はどうでしょう。聞こえ方は先ほどと違いがあるでしょうか。はい、続いてこれは WH1000XM5 です。ソニーの最強ヘッドセットですね。今電車が来ました。今、後ろ枠の背後を電車が通っています。WH1000XM5 での音声収録をしています。さあ、ノイズキャンセリングの具合はいかがでしょうか。また、これは、アルトウェアの音声収録です。今電車が通っています。はい、音声の方のノイズキャンセリング具合はいかがでしょうか。昔ですね、ここで、コロナ禍の時ですけども、オンライン飲み会やってみたくて。で、まあ夏場だったので、涼しく風に当たりながらやりたいなと、ベランダでやろうと思ったんです。うちはこの電車の音がすごいうるさくて、全部それが、Zoom とか Teams に音声入ってしまうもので、とても話ができなくてですね、すぐに室内に入って、やり直したことがあります。それと比べると、こういうのがあれば、その時に、アルトウェアがあれば外でベランダでオンライン飲み会ができたのかなとかって思います。以上アルトウェアのご案内でした。ぜひご検討になってみてください。よいしょ。